今回は紀元前7世紀の中頃、春秋時代のお話です。前回までに春秋時代の美女は一人も登場していませんが、春秋時代は諸子百家と呼ばれる多数の思想家たちが様々に語ってくれたおかげで、数々の物語が伝えられ、故事成語もたくさん生まれた時代ですので、今も語り継がれる美女は少なくありません。中国四大美女といえば、第1回でご紹介した楊貴妃、第5回でご紹介した王昭君、実在しないと言われる三国時代の朝鮮、そして春秋時代の五の国の正史とされることが多く、つまり現代では春秋時代の美女といえば正史が筆頭に挙げられます。しかし春秋時代にずっと近い時代では、時代を代表する美女として他の女性が挙げられたようです。紀元前300年頃、中国の戦国時代の思想家荘子が書いたといわれる道家の書物「荘子の生物論編」に、孟昌や力は人間にとっては美女だけれども、その姿を見ると魚は深く潜り、鳥は高く飛び上がり、鹿は走り去ってしまう、という一節があります。人間が美しいと思うものでも、鳥や鹿にとっては恐れる対象だ、という意味です。これは何が良くて何が悪いとか境目は曖昧で、人間の判断は絶対的なものではないと述べるための実例として挙げられたものです。ここで注目されるのは、荘子が美女の代表として正史ではなく孟昌と力の2人を選んだということです。荘子の生きた戦国時代では、美女といえば正史に勝るとも劣らず孟昌と力だと考えられていたのでしょう。ちなみに孟昌というのは正史と同じく越の国の出身で、生きた時代も2人は同じと考えられていますが、どのような人物で何をしたかなど詳しいことは分かっていません。少なくともどこかの国や城を傾けたということはないでしょうから、この連載で扱うことはなさそうです。他方で力はその美貌で一国をぐらつかせた正真正銘の渓谷形成の美女です。それでは力について時代背景とともにご紹介していきたいと思います。紀元前676年、現代の中国山西省の一帯を支配する秦の君主に建功が即位しました。この時点で秦はまだ建国間もない新興国というべき状態ですが、建功の下で勢力を大いに拡張することになります。建功は宗家の権威を脅かしかねない一族の公子たちを次々と滅ぼし、また戦闘を行ったりして国内の地盤を固めていきました。対外的にも積極的で、紀元前672年には眉山に住む異民族の李柱を討伐しました。この時に今回の主人公の力とその妹を手に入れました。力は紀元前665年に男の子慶成を産みます。建功は軍備を増強し、周辺諸国の郭、高、魏を攻め滅ぼします。さらに建功に命を狙われる公子たちの亡命を受け入れている名門の郭を3年がかりで攻め滅ぼし、郭からの帰還の途中で愚も滅ぼして領土を大いに拡張しました。とここまでの建功は秦の国が覇権国家となる礎を作った英雄と言えるのですが、晩年は国家を混乱させてしまいます。その原因を作るのが力でした。力は自分の産んだ慶成を大使にしたいという野望を心に秘めていました。力を溺愛する建功は彼女の心を汲んで、長男で大使の新生、次男の長次、三男の囲碁を都から遠ざけて地方に赴任させます。ある時力は新生に対し、我が君があなたのお母様の夢をご覧になったので、しきたりに従ってすぐに極力にあるお母様の廟に行ってお祭りし、お供えした肉や酒をお父様にお届けしてください、と言いました。力はこの建功に届けられた肉や酒に毒を仕込みます。そして建功がそれらを食しようとした時、極力は遠く日も経っているので傷んでいないか確認をさせてはいかがですか、と勧めました。建功は肉と酒を調べさせ、その酒を地に注ぐと土が盛り上がり、
肉を犬に与えると犬は倒れ、毒味をさせた家臣も死んでしまいました。リキは老いた父親を殺そうとするのなら、私たち親子の命も狙っているに違いありません。私たちを国外に出すか、自殺することをお許しくださいと泣きながら訴えます。健康は神聖に対して激怒しました。神聖の家臣は弁明することを勧めました。しかし神聖は、リキが罰せられることになれば父が悲しむことになってしまうと言って、弁明をせずに自ら命を絶ってしまいました。大使の神聖を除いただけでは飽き足らず、リキは毒牙を次男の長次と三男の囲碁にも向けます。彼女は健康に長次も囲碁も暗殺計画を知っていたのですと懺言します。健康は二人の居城に兵を向けました。長次はすぐに逃走し、聖母の出身地である敵に亡命しました。囲碁は居城で交戦し、父の軍を追い返しました。しかし二度目の攻撃を受けると、もはや支えきれず梁の国に亡命しました。紀元前651年の9月、健康が亡くなり、リキの子の慶政が15歳で即位します。しかし10月、大臣の李国が反乱を起こして慶政を殺害しました。リキ派の大臣の順則がリキの妹の産んだ当氏を即位させますが、11月、李国がこれも殺害します。この時、リキも命を落としました。その後の歴史についても簡単にお話ししておくと、李国は長次に帰国して即位するよう要請します。しかし長次は父の命令に背いて逃げ出し、父の葬儀にも出られなかった身だからと言って固辞しました。李国はやむなく囲碁に帰国を要請して即位させました。慶光です。慶光は有能な兄が自分の地位を危うくすると恐れ、暗殺を考え、長次の亡命先の敵に刺客を送りました。それを察知した長次は敵を去ります。この時点で国を出てからすでに12年が経っていましたが、さらに7年間も続く諸国流浪の旅の始まりでした。紀元前637年に慶光が亡くなり、慶光の子の開光が即位します。慶光の政治は評判が悪く、開光も父の悪評を引き継いで民心を失っていました。人々は国外に出ている長次が帰国して政治を行うことを絶望しました。長次は名君として名高い秦の墨光の支援を得て開光を追い出し即位します。文光です。この時すでに62歳でした。文光の在位期間はわずか9年間ですが、周の王室の内紛を解決したり、蘇に攻められた蘇を救援し、蘇軍を撃退したりなど業績を残し、中華の覇者として君臨しました。では中国史を彩る美女ランキングです。これは前回までの順位です。李希の夫健康は若い頃には英雄的な実績があるのに、晩年に美女にうつつを抜かし国を傾けてしまったという点で、楊貴妃の夫元宗皇帝に似ていると言えましょう。となると李希は最上位クラスは難しくても、楊貴妃の前後あたりの順位は狙えるのかもしれません。慶国指数は中国の歴史を彩る美女たちの美しさを数値化したもので、慶国慶政度指数、寵愛指数、淑徳指数、推薦指数、逸字指数の5つの数字の合計で表されます。まず国家や都市をどの程度危機にさらしたかを示す慶国慶政度指数です。その最小は0で、一国を滅亡させた場合に最高点の30が付与されます。秦は健康によって大いに国力が増強されたにもかかわらず、李希が現れると後継をめぐる混乱が発生し、国家が大いにぐらつきました。とはいえ秦は滅亡の危機に瀕したわけではありませんし、長次という英傑の登場により
以前にも増して強大な国として復活することになります。そこで警告形成度指数は満点の半分をやや下回る13点としたいと思います。次にどの程度君主の寵愛を受けたかを示す寵愛指数です。最小値は0で、君主に正しい政治の判断をさせないほどに深く愛されれば得点は増し、最大値は30です。ビキは息子ケイセイを大使とするために謀略を巡らしますが、彼女を溺愛するケンコウはビキの言葉に容易に騙されて深刻な後継者問題を引き起こし、国政を混乱させてしまいました。ケンコウのリキへの深い愛情が国家を揺るがす結果となったので、寵愛指数は20点としたいと思います。性格の良し悪しを示す淑徳指数はマイナス15からプラス15の範囲を取り、通常は0で、性格の良さが際立つ場合はプラス、悪女と呼ばれるような場合はマイナスとなります。ビキは自分の息子を大使にしたいという自分勝手な理由で長男の新生を死に至らしめ、次男長次に長い逃亡生活を強いました。悪女と呼ばれてもやむを得ないことをしてしまったので、淑徳指数はマイナス7点としましょう。推薦指数は公式な歴史書のみならず、詩や小説などでいかに美しく描かれているか、いわば美女として推薦されているかを示し、最小は0、最高は10点です。投資や創始の中に美紀の美しさを称えるために書かれたものは見当たりませんので、推薦指数は0点とします。羊指数はその他の特記されるべき事項を評価するもので、最小はマイナス15、最高はプラス15です。美紀については冒頭でお話ししたように、創始が美女の例として彼女の名前を挙げており、彼女の生きた時代から数百年しか経っていない時代では生死を差し置いて美女の代表と考えられていたらしいという点を評価しなければなりません。そこで美紀の羊指数は7点としましょう。これらを合計すると美紀の警告指数は33点となりました。こちらが更新された最新のランキングです。先ほど美紀の夫健康は楊貴妃の夫唐の玄宗皇帝に似ているというお話をしました。しかし美紀の警告指数は楊貴妃を7点下回ってしまいました。健康の長男の新生を罠にはめ死に至らしめたことによる淑徳指数のマイナス分、ちょうど差がついたのでした。美紀には英雄を骨抜きにしてしまうほどの強烈な魅力があったという点で楊貴妃に匹敵したのに、残念ながら悪巧みが過ぎて順位を落とす結果となってしまいました。